こんにちは、コンテックエンジニアリンググループの川島です。本日はコンテックのコンプロ室を使った既存設備の一つである工作機械の IoT 化の活用事例をご紹介いたします。この活用は既存の工作機械を IoT 化し、機械の稼働監視、状態監視を行うことで生産性の向上、品質の向上を目指すものであります。コンプロ室は現役で稼働しているものの、古く IoT 化が困難な工作機械の情報を取得することが可能で、工作機械のコントローラーである FANUC-CNFC の情報を取得し、インダストリー 4.0 でスタンダードとされている OPCUA を用いた IoT デモを紹介いたします。こちらは2台とも古くから使用されている FANUC-CNFC です。古い CNFC の多くは現代の機器に一般化されているイーサネット通信機能を搭載しておりませんが、シリアル通信においてディープリント情報を出力することが可能です。コンプロ室はこのディープリント情報を取得しデータ化する機能を搭載しておりますので、ウェブブラウザーで設定することにより CNC から情報を取ることが可能になっております。こちらのデモンストレーションシステムは、先ほどの CNC の2台がコンプロ室を介してデータ収集を行っているシステムであります。先ほどの CNC の他にコンプロ室2台を使ってデータ収集を行い、それらの情報を稼働管理ソフトウェア FANUC 製の MT リンク i で収集しているデモンストレーションとなっております。シミュレーターからディープリントで情報を取得し、またアナログ情報、デジタル情報を収集することを1台のコントローラーで行っております。こちらのコンプロ室 M2M ゲートウェイモデルでは、工作機械の付帯設備、また機械加工の設備を制御する PLC から情報を収集しております。設備の温度監視を目的とした赤外線カメラから情報を収集し、稼働監視ソフトウェアに見える化を行っているデモンストレーションでございます。これらのコンプロ室が収集した情報は、インダストリー 4.0 で標準とされる OPCUA 通信で上位システムと連携をしております。なお、コンプロ室は OPCUA だけでなく MT コネクト、モドバスなどオープンなネットワークも標準に搭載しており、広くグローバルで採用いただけるデバイスとなっております。お客様でソフトウェアの開発を必要なく、このようなシステムを構築していただくことが可能となっております。コンプロ室は低コストで素早く IoT 化が実現できるコントローラーでございます。